ジンバブエ。アフリカのジンバブエの学校。今のはね、シュンバというアフリカのライオンの歌を、この音楽によってジンバブエではご先祖の精霊が呼び寄せるため、シュンバっていうのはライオンの背に乗っかってご先祖の精霊ができますよという曲だそうです。ダンバシュンバ。シュンバ。先祖の霊を呼び寄せるんですか？そういう儀式のために使ってる。じゃあ外国のお盆みたいなもんですか？そうですね、まさに。ごめんなさい。もう少しで。
500円でピックアップ&レスロー頑張ってもう1個ぐらいがいい。意味はね、やぶの中に皆さん、お祭りで美味しいもの食べましたか？はい。では、完了で。はい、完了ですね。